デブ邪魔だよ。デブ邪魔なんだけど。デブ邪魔だっつうの。はい、機嫌直ったかな、和樹くん。はい、機嫌直ったー。機嫌直りました。さあ、行け。さすが、両手使えるといいね。カバー忘れてた。ちょっとそうか。カバーの人。よっしゃ。いざよいごめん、カレキ。かちゃん。つながってるよ。オッケー。ピー。カリキ早く。どうぞ。